皆さん、こんにちは、京都生まれ、京都育ち、今も京都に住んでます、久美着物クリエイターの久美子と申します。よろしくお願いいたします。はい、ですね、今日の動画は、先日なんですけども、お客様がうちの、ね、工房に来てくださいました。で、そのお客様って言いますのはもうね、ちょっとほんまにだいぶ前になるんですけど、6月ぐらいかなになるんですけども、お宅訪問動画ということで、私がね、その滋賀県のお客様の方に寄らせていただいて、ちょっとこうね、断捨離の着物のね、断捨離のアドバイスであったりとか、いろいろちょっとコーディネートとかをさせていただいたお客様なんですけども、まあね、その方がぜひね、ちょっとうちの工房にまあ来たいということで、それとね、そのワークショップです。はい、ご紹介させてもらったワークショップをぜひね、ご自身でもまあ体験したいということで、実際来ていただきました。で、今回はそのワークショップで言いますのは、一応ね、お二つされまして、一つがその帯揚げですね。一応帯揚げのワークショップ。で、もう一つが日傘です。はい。日傘の方にも、柄をね、一応描きたいということで、まあ、どちらもね、ちょっとこう特別な感じのスペシャルバージョンみたいな形で、すごくね、ほんと楽しんで作ってくださいました。それをね、ちょっと皆さんに、ちょっとどんな感じでね、作られたか。で、まあ実際に、ちょっとうちのスタッフが、金彩のね、仕上げをしたとこっていうのも、ぜひね、ちょっと皆さんにご紹介させていただこうと思います。それでは、スタート!はい、ということで、今日はちょっとね、またうちの工房の方で、実際に帯揚げと、日傘のそうワークショップを、させていただきますということで、そう来ていただきました松本香織ちゃんです。どうもー、そういらっしゃいませ、YouTube の、ね、結構最初の方にお宅訪問を、ね、させていただいた彼女でございます。で、まずはその帯揚げを、ね、まだ香織ちゃんも見てない、そうこれを選ぶことをしてもらうんですけど、迷うでマジでこんな感じですみたいな。めっちゃあるせやろ。あ、やば。せやねん、これよ、これから選ぶのよ、ちょっとちょっとちょっとやろ、これどうしよう。せやろ。あ、全部いいな。やろ。あ、よかった。せやねん。あー、だなどれもいいねん、ほんまに。いや、いい。じゃろ。こんなんも可愛い。やろ。うん、これはめっちゃ可愛い。絶対せやと思った。これ絶対かおちゃん好きやったと思って。これめっちゃ可愛い。せやろ。ほら。これも可愛い。このドット。絞りのドット。絞りのドット。ほら、ほらみたいな。やばいな。可愛いな、これ。これで、そのバラ飛ばすとかでも可愛い。最高。やろ。でもこっち黄色もな、せやね。黄色も入るな。これ合わせ。合わせにしてましたよね。せやせや、そう、基本一応合わせ用の着物用で全部持ってきた。グラデーションやばいね。これも可愛いね。これ春先とかにもいい。あ、そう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 。あ、ほら、黒の訪問着、あれとかにでも可愛いと思う。ちょっと差し色。いいね。うさぎの桜の帯とかにつけて。いいな、これもちょっと気になる。これはなんだ、どっちがこのままでもめっちゃ可愛いんだけどな。そう、そんな感じする。するとしてもほんまこの辺ぐらいとか。ワンポイントかな。とか、これはこのままで使ってもいいかな。でも全然いいぐらい。ほんま何でもいい。そう。うん。この絞りめっちゃいいやつやしみたいな。このままで十分。絵付けの前提なら違うかな。せやな、絵付けじゃん。ということで、ね、すごい悩まれたんですけども、一応こちらの、はい、帯揚げに決まりました。一応これでね、そうだ、次、柄や。そうだ、柄をね、ちょっと選んでもらいます。はい、くいで、この筆。からちょっと外側に力を弱める感じでじわじわっとください。おー、あ、いい感じ。いい、
かわいい。片側できました。できた。かわいい。もう片側でも結構満足してますけど。もう片側行きましょう。完成です。かわいい。めっちゃかわいい。そう、これでね、また金仕上げが入るので、はい、ちょっとそれもまたね。動画の方で、はい、またご紹介させてもらいます。じゃあ、はい、引き続き日傘に行きます。これは柄が大きくなると難しい。ちょっと面積がね、うん、いい、あ、はい、いい、薄さがすごくいいです。あ、薄い、うん、真ん中の濃くしたらベロン。おお、かわいい。じゃあ次このまま。はい。はい。本当よ。意外と。そう、あの花の濃さに合ってるでしょ。すごく。こんな感じで、もうこれもうこの調子で。バランスって大事なんだね。ビロン。おお、かわいい。色かわいい。いいと思います。上手。はい、ということで、皆さんいかがでしたでしょうかね。なんか本当にあれだけね、まずそのお土産のね、なんかいろんな柄の中からまずね、そのどのお土産に染めるかっていうのはね、まあ、ほんまに結構あれ楽しい悩みみたいな感じで、すごいね、結構長い時間悩まれました。いや、私もね、実際あれね、自分でもする時でも、いや、これはちょっとほんまに1枚選び切るのってなかなか難しいなと思いながらね、ちょっと小物屋さんでね、まあいろいろ見てきたんですけども、で、実際にそうなんです、できたお土産がこちらでございます。そう、こんな、あれ、あ、そうそう、こんな感じ、そう、こんな感じでございます。かわいいでしょう。ちょうどね、これが、そう、帯揚げをね、そう、実際した時にちょうどこの柄が出る位置を考えながら、そう、絵付けしてもらいました。で、ちょっと見にくいかもしれないんですけどね、ちょっと金がちらちらと入っているところがうちのね、スタッフが、はい、させてもらったところでございます。で、ちょっとね、これあえて左右柄をね、ちょっと変えてまして、こちらバージョンと、あ、そう、こんな感じですね。もう片方はちょっと2つみたいな感じで、あえてね、ちょっとそう、左右ちょっと変える感じっていうのもね、なんかこう手書きっぽくておしゃれなんじゃないみたいなことで、そう、こんなね、形で、はい、作らせていただきました。これもね、ほんまに一点物なのでめちゃくちゃ可愛いと思います。で、続きましては、はい、続きましては、そう、こちらの日傘でございます。これもね、そう、まずはこのバラです。そう、かわいいでしょう、これね。この、そうなんです、絵付けのね、このピンクとか黄色のところは、そう、ご自身で染めてもらいました。あえてね、ちょっとこのムラムラみたいな感じでね、ちょっとこう色ムラがあるのもね、すごいおしゃれでしょう。で、これね、そう、自分で刺しても分かります、ここ、これがね、そうで、やっぱね、ちらっとやっぱりこれだけ写ってるんですよ。それがね、すごいまた可愛いんですよね。で、そうなんです。もう一箇所。じゃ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 ーん。これが。はい、そう、ここです。可愛いでしょう。これもそうなんです。このうさぎさんがね、お尻。
そう、これはね、全部うちのスタッフがね、描かさせていただいている部分なんですけども、そう、ちょうどこれがね、対照的に、こちらと、そう、こんな感じのね、バラが、はい、どっちも見えるみたいな、ね、こんな感じでございます。で、別に、まあ、この日傘自体は別に着物用ですっていう感じじゃないので、ね、私が今日着てるような感じの、お洋服の時に使われてもそうめっちゃ可愛いと思いますね。ほんまに手書きならではのってやっぱりそのねご自身らしい雰囲気を出していただきたかったので、はい、一応ねこれがお二つしていただきました。はい、そうなんです。皆さんいかがでございましたでしょうかね。まあ、ああいう感じでね、そのワークショップ、まあ、あの今回はねちょっとお客様お一人っていう風な感じなんで、まあ、本当にこうゆっくり見てもらいながら、そうあのね一個一個柄とかその色とかもねご自身でオリジナルっていうことでしていただいたんで、なんかね本当に本当にこう楽しみながらねやっぱりしていただいたんで、またね実際あの10月とかに、はい、あのまた京都の方に遊びに来ますってことやったんで、ね、実際また着物姿であの帯揚げとかねその日傘とか、はい、実際使ってるところとかね、またお写真撮れたらまた皆さんにもねぜひぜひまたねご紹介させて、はい、いただけたらいいかなと思います。はい、ということでね今日はねちょっと実際ねワークショップを体験されたお客様のご紹介でございました。またね今日の動画がいいねと思った方いいねボタン、またあのコメントとかもはいぜひぜひまたお待ちしてます。あとねそうチャンネル登録もぜひぜひよろしくお願いいたします。はい、じゃあね今日も最後までご視聴の方ありがとうございました。じゃあねー。